ただもしかして気が破れて、これ22でもう木と同化してる。これいけるんちゃう？お願いします。失敗してもいいから。入った、下、入った、一瞬入ったのに。これ、ここ。22です。これ次誰行く？もうこれ、ラストチャンスかもしらん。日向さん行くか。よし。さあ、頑張れ。全集中。日向の呼吸。沈黙の雨。いや、さすが、ナイスゲット。はい、日向さん取ってくれた22ゼミです。いやー、綺麗。ちょっとケースで観察しましょう。